いろんなチャレンジをしてきているので、今までの昔ながらの作り方をベースに新しいチャレンジっていうのを今試行錯誤して作ってます。日本酒は娯楽の一つで、僕らはそのうまい酒を作って笑ってる顔を一つでも増やすことができたらなっていうふうには思うんですけど、作ってる僕たちからすると伝統の日本酒作りをしているっていうので誇りに思っているという。